はい、皆さんお久しぶりです。今日はね、ローソンで悪魔の冷やしうどん、カレーに真っ赤っかトマトうどんっていうのね、買ってもらいました。なんかウェブニュースでね、出てたんでこれ気になったんですけど、家族に伝えたら買ってきてくれました。今日はね、株で言うと兄ちゃんがね、1000円以上のね、爆上げしてまして、まあこっちとしてはね、まあ、やれやれって感じなんですけど、とりあえず明日のね、決算までは上げてくれると思います。その後については、まあいろんな憶測ありますけれども、まあ例年通りの動きをするよりは、私はね、まあ続投してくれるとありがたいなと思ってます。というのもね、塩漬け真っ最中なんでね。で、ノートパソコンに関しては、前注文したものがね、1ヶ月かかるって言われてまして、まあ、ちょっとね、判断迷ってるんですけども、まあ、ちょっとね、ガゼルが太めで、あまりデザインには、正直言って期待してないので、まあ、予算を5、6万上げて、もう何もね、自分の、文句が出ないようなパソコンに上げるかね、ちょっと今迷ってますね。とりあえず、まあ、キャンセルはね、いつでもまあ、まだできるので、ちょっとまだ見てるんですけども、何分前から言うように、見てる、機種がね、スマホなんで、画面ちっちゃくてね、ストレスが溜まりますね。で、ここ3日はね、今動画でこうペラペラ喋ってますけど、ほんと言葉発することなくね、ずっと寝たきり状態だったので、本当になんか今喋ってるっていうのはね、何日ぶりだろうっていう感じですかね。正直言ってね、もうベタベタですね、体とかもね。お風呂はね、入りましたけどね、体ベタベタですね、暑いし。あとはここ2、3日前ですかね、まあちょっとね、このコロナウイルスの件とか、まあ、いろんなね、憶測出てますけども、まあ、ちょっといろいろ勉強させてもらったりなんかしてね、見る目が変わったりして、そういうこともあってね、まあ、個人的にはね、まあ、パソコンのスペック上げてもいいから、自分がね、足不自由なんで、そこに投資するべきなんじゃないかというふうにね、変わりつつありますね。まあ、中華製のね、パソコンをね、買ったところで別に本体のね、お金だけですし、その後に使うね、OS が、まあ、Windows とかだったりするんで、で、Mac 買ったとしてもね、多分、その先のね、つながりっていうのがあると思うんで、まあ、結局は同じとこに行き着くのかなってことを考えれば、自分の使いやすいと思ってる、ね、Windows 買えばいいかなと思います。まあ、機種に関してね、ちょっと見づらいので、まあ、どっか公共施設のところでね、パソコンをお借りして、ちょっと基本情報を抑えてね、別のに変えようかなと思ったんですけども、まあ、この真夏日がね、続いてしまっていて、なかなかね、家族も外出したがらなくってですね、ちょっと公共施設の方に、ちょっとすぐには出かけられなさそうで、困ってますね。で、まあ、注文したパソコンのメーカーからは昨日メールが届いてて、まあ、電話で問い合わせしたのとメールで問い合わせしたのがちょっと入れ違いになっちゃってるんですけども、まあ、4営業日内、まあ、今週中にですね、改めて納期に関するね、連絡を差し上げますと、予想以上の注文が入ってしまってましてということで言われてますんで、まあ、電話で問い合わせた時には8月の下旬って言われたんですけど、まあ、9月のね、初旬になる可能性もね、ちょっとあるんで、さすがにそこまではね、待てないと思って、気に入ってもね、ないものにね、そんなには待てないと。予算の範囲内でね、高スペックのものを買ったんですけども、液晶とかにね、ちょっと不安があるんですよね。あと、キーボードと画面のデザインですね。ちょっと、ガゼルがね、ナローじゃないので、世代が古く感じるんですね。それに不満があるので、まあ、もういっそ5、6万ね、上げて、清水の舞台から飛び降りちゃおうかっていうね、気持ちで今ちょっと悩んでますね。はい。最近のね、事情としては以上です。カッカのね、真っ赤っかうどんなんですけど、開けるとこんな感じで、まあ、トマトのね、ペーストみたいなものと、天かすと、まあ、蒸し鶏のほぐし煮、それから万能ネギですね。ちょっと酔っちゃったんですけどね。で、これをね、取りますと、まあ、普通のね、おうどんですね。やや細めかな、うん、と、つゆですね。こちら、麺をほぐしてからね、っていうのが入ってます。じゃあね、これ、組み立てていきます。それではね、真っ赤っかうどんなんですけどもね、今盛り付け終わりました。天かすがね、やや白く、揚げ足りないような感じ。蒸し鶏ですね。ネギ。それからトマトペースト。今ね、ちょっと味見したんですけど、結構ね、もったりとしたトマトペーストになってまして、見た目はね、すごい辛そうなんですけども、確かにね、辛みは少しピリリッとするんですけど、甘みの方がね、かなり勝ってて、どちらかというとね、なんか調理にね、使ったりするペーストのね、トマトみたいな感じ、ケチャップみたいな感じの甘さがありますね。はい、ひとしきりね、喋ったところでね、ちょっといただきます。
いやーちょっとね、昨日今日ね、もうほんと、いや昨日今日どころじゃないな、もう3日ぐらいね、ほとんどね外で喋らなかったんでね、ずっと本当に寝たきりですよ。本当に寝たきりです。おじいちゃんおばあちゃんみたいな感じで喋らないし、でその間にねちょっとね見たことが衝撃的だったんですけど、マイケル・ジャクソン生きてるといいな。じゃあいただきます。うん、そうですね、やっぱね、トマトがね甘いので、なんかいつも食べてるうどんとねちょっと違いますね。だしの味とトマトの甘さがね、これ甘じょっぱいのが合う人と合わない人ね、なんか選びそうな感じですかね。あと個人的に揚げ玉がね、もうちょっとねやっぱカリッとね揚がってくれないと、なんかね生焼けみたいな感じにしますね。ただ多分ね、この赤を強調するためにあえてね揚げ玉をね茶色くしなかったんじゃないかなという意図は感じられるんですよ。ただ味としてはやっぱりもう少し揚げないと、生焼け感がありますね。はい、以上です。